はいどうも僕チャンネルです。今日はですね、僕が面白いという動画には効果音が入っています。なので今日は、例えばナーフの撃つ瞬間に効果音を入れたりして、やっていきたいと思います。しゃいくぜ！以上、効果音で遊ぼうでした。では、チャンネル登録お願いします。